マソラッチ、風邪をひく。さあ、洋服を着替えよう。セレクトショップマソラ、チャンネル登録よろしくね。39度5分の熱が出て咳が止まらなくて、あとは鼻も出ますが、咳止めの薬とロキソニンを飲んで、ます。明日っていうか今日病院行こうかなと思ってます。古着はロマンに満ち溢れているセレクトショップマソラ、次回もお楽しみに。